はようございます。今日は2024年の8月の9日、今日は長崎に原爆が落とされている79年目の日でございます。おはようございます。ここはですね、秋田県の秋田市、多分秋田市だと思うんですけども、秋田駅の一駅隣、牛島駅というところの最寄りの快活クラブに今日は泊まっておりました。眠いんですよ。洗濯と乾燥に1時間半かかって、なんだかんだでね、4時間しか寝ておりませんから、まあそれは眠いわけでございますけども、まあ、今日も一日張り切っていきましょうというわけです。はい、あれが向牛島の駅、乗りたい列車確か7時台だったと思うんですけど、まだ6時15分なんですよね。こんな早く出る必要は別になかったんですけど、ネットカフェのナイトバック、ナイト8時間パックを適用するにはもう出なきゃいけなかったというわけです。金かかるからね、もう金かかるから食費と睡眠時間を削るのが一番手っ取り前ですよ、節約には。秋田駅にやってきたんですけど、秋田駅から歩いて10分ぐらいのところに、ね、あります。こちらが久保田城です。まあ、これ天守じゃないんですけども、久保田城というのは秋田藩佐竹氏20万石の居城となった城です。佐竹というのはね、もともと清和源氏の流れで、まあ名門なんですよね。武田信玄とかと、まあ遠い親戚みたいな感じで、茨城県に住んでいた名門中の名門の人たちなんですけども、関ヶ原の戦いの後に、佐竹は西軍についたというか、中立だったとか、まあ、とにかく西軍寄りだったことから、領地をこの秋田県の方に飛ばされてしまったというわけです。改易処分ですね。改易じゃない、間違った、天保です。この上の方にさっきの矢倉があるんですけども、まあ、とにかくそうやって長く住んできた一つの国54万石の領土から、この秋田県の地20万石に、領土を減らされた上で天保となったわけですけども、新規一点ここに城を築いて、そして秋田藩が始まったわけです。秋田藩というか久保田藩だったかな、まあ、とりあえずそういうことです。現在の秋田県知事の確か佐竹氏だったと思うんですけど、その現在の秋田県知事の祖先にあたる人たちですね。だから今でもこの県の秋田県のトップに立っているわけです。ちなみに佐竹が日立からね、この秋田にやってくるときに、日立の国中の美女たちを一斉に全部集めて、そしてこの秋田県に連れてきたというふうにも言われています。そんなことから秋田美人が始まったとか否とか、まあ、そんなふうな諸説あると思うんですけど、まあ、そういう説もあったりしますね。じゃあ美女を一斉に奪われた茨城県は今どうなっているのかって言ったらね、まあ、それはちょっとあれなんですけど、秋田県で有名な関東祭りはこの間終わってしまいました。見ることはできませんでした。で、鎌倉とかね、そういうのも有名ですけど、まあそれは冬ですからね、今夏ですから見ることはできないわけでございます。とりあえずどうしようかな、角館の方に行こうかな。本日の行程はね、今更ながら申し上げますけども、本日はこの秋田県を出発して、まずは内陸の方に向かいます。目指すのは角館、そして折り返してですね、秋田駅に戻ってきて、その後は羽越本線を南下、最終的に新潟駅を目指す予定です。秋田犬ぐらいどっかで見たいんですけど、どこにいるのかね、多分この辺にはいないでしょ。昔ね、檻に閉じ込められた秋田犬を見たことありますけど、なかなかどこにいるのかちょっとよくわかりません。そしてまた秋田県の名物の一つ、ババヘラアイス、いや屋台みたいな感じでね、どこに出没するかわからないんですけど、そういうおばあさんみたいな人からアイスを買うことができるんですが、それもまあどこにいるんだろうね。いたらね、買いたいんだけど、なんかいないような気がするな。あとは秋田の名物といえば稲庭うどんと、比内地鶏とかも有名か。あときりたんぽ、秋田小町、比内地鶏の親子丼みたいなのが秋田駅にお店にあるんですけど、1000なんかめっちゃ高いんでちょっと行けない気がします。こちらが秋田名物稲庭うどんです。ちょっとね、平べったい麺でございまして、コシがあって日本三大うどんの一つに数えられるうどんです。今回は違いますけど、佐藤洋介商店っていうところが有名らしいです。昔一度だけ行ったことがあります。ちょっとね、お値段は張るんですけども、ぜひ秋田に来たら食べてほしい一品です。はい、するわけでもうすぐ10時ですけどね、今からこちらの列車に乗って大曲に行きます。大曲に乗り換えて角館に行くという流れです。新幹線乗れば早いんですけどね、乗れたらね。こちらの田沢湖線は今行きました秋田新幹線と同じ線路を走る路線です。この田沢湖線に乗ってまず向かうのは角館。
ちら三線技場ですね。新幹線と在来線は線路の幅が違いますけど、両方一緒のところを走れるようにレールを3本引いた日本でもあまり見られないやつです。そして新幹線が進路を曲げすぎてスイッチバックしなきゃいけない大曲駅に到着。ここで田沢湖線に乗り換えます。道の区の小京都角の立てに到着です。で折り返しの列車が1時間後なんで1時間しかここにはいられないんですけど、まあ、1時間で武家屋敷群を見れるでしょうか。ちょっとやってみよう。駅から1キロは武家屋敷じゃない武家屋敷に着きましたよ。武家屋敷群か。こちらが道の区の小京都と呼ばれる角の立て。さっき動画の冒頭で出ました佐竹藩のね、その初代藩主吉信の弟芦名義弘がの城下町です。佐竹市出身の芦名義弘は若い頃に芦名氏という、ね、東北福島県の戦国大名の養子に入って、しかし伊達浜三宗にすり上げ原の戦いという戦で敗れて佐竹に逃げ戻った、そんな人物でございます。伊達政宗が飛躍するそのきっかけを作った人みたいな感じなんで、まあ、角の立ての、城下町の祖先っていうかね、礎を築いたとは知りませんでした。ここの何代目藩主か忘れましたけど、その時にね、京都の出身の人だったの、あの人がやってきたもんですから、京都風の街並みにしたようですが、京文化がこっちに移ってきたというわけです。中央に枡形の道があったりとかね、東西に今はないらしいですけど土塁で作って、そして日よけ、火事が延焼しないように作ったりと、さまざまな工夫が凝らされた街並みだそうです。秋田犬も秋田で有名なやつですね。秋田犬だったはず。まあ、正直角の立てについては全く知識がないもんですから、何ともねこれ以上言えないわけですけども、街並みが美しいのは間違いありません。こんなところに住んでみたい。いいね。自分家の周辺の土地を全部買い占めてこんな感じにしてみたいわ。趣あるわ。おい、もう時間がないので早く戻ります。これ次の列車に乗り遅れたらかなりやばいんで。ヘルメットしてんな。さあ、またこの角の立てから今来た道を折り返して新潟方面に行きます。列車の本数が少ないので乗り遅れには注意です。再び大曲がり出口は進行方向が変わるためか知りませんけど、ここでまた秋田駅に乗り換えます。で秋田からね、今日中に新潟まで行くというわけです。ほいでまた秋田に戻ったものですから、秋田から今度は羽越本線に乗って新潟に向かいます。とりあえず乗り換えができる酒田まで。新潟までって結構遠いのでね、今回は移動ばっかりになってしまいます。途中でこのような日本海も見られる感があります。この日本一周旅行の前半戦はとにかくしょっちゅう日本海が出てきます。毎回動画で日本海が出るぐらいで本当にね出てくるんで覚悟しておいてください。列車は単線ですが思いっきり飛ばして走ります。これ宇後本庄かな。ここからね、由利高原鉄道線という施設が分岐していきます。こういうところにも施設が走ってるんですね。乗ったこともねないので、またここ通ったことはあるけれど訪れたことはないので、ちょっと気になっているところであります。秋田から新潟に至るまで羽越本線いろんなものが見ます。大抵海関係ですけどもね、怪物テナガ
足長伝説のあるうやむやの関、または景勝地笹川流れとか、欧州三古関の一つ、何関だったか忘れたけど、そういう関所があったりね、いろんなところを通りながら新潟まで行きます。これは多分鳥海山かな。東北地方において2番目に大きな山、標高は2236メートルです。ここ柴田で再び乗り換え、さっきの列車は新潟までは行かないので、ここで乗り換えたいといけないのです。この柴田には柴田城があってですね、その天守はシャチホコが3つついているという大変変わった作りをした天守でございます。もうずっと列車に乗ってるもんですから、日が暮れてもう暗くなってしまったんですけどね、もうちょっとだけ列車に乗る続けることになります。しかしちょっと最近寝不足気味なもんですから、ほとんど寝てるんですよね。車窓とか、まあ見てないことはないけど、ロングシートということもあって、あんまり車窓を見るというよりは寝てばっかりです。なんかそこはちょっと YouTuber としては良くないところだと思います。というわけで、数年前に地上ホームから高架ホームに上がって新しくなった新潟駅に到着です。ちょっと今回あんまり電車の動画とかあんま、ね、映像映ってないけど、まあこういうこともあるのでちょっと申し訳ないところではございます。明日はね、新潟からまた日本海沿いに北陸方面に向かいますんで、よろしくお願いします。